なんとなんと、ケソンシティにて、マクドのミーティングが行われておりました。はい、ドーン！じわりじわりと来るでしょう。毎回彼は参加しているのでしょうか。周りの人たちは誰も笑っておりません。隣の女の子が可愛いです。フィリピンすれば何かが変わる。いきにいなせにエドニュース始まるよ。アイナコーエドワです。はいと、今日もそう夜ですね。皆さんフィリピンしてますか？まあ今日は夜ということで、まあそこまでは暑くないですね。まあこういう天気嫌じゃないね。さて今何度かなと、31度、全然暑くない。ほんで湿度が 39%、 低いですね。昼間はね36度ぐらいありましたからね。今日のニュースの情報元は PTB、GMA、CNN、イスコムリのショーの YouTube チャンネルからになります。今日のニュース、さても皆さんと、暑いっすね、毎日ね。とにもかくにも暑いのがフィリピンですよ。なぜですか？そう、エルニーニョですね。エルニーニョったらね、ほんまにおっとろしいもんですね。で、フィリピンでは暑すぎるということで、学校が閉鎖されたんですね。その数、隅から隅までずいっと4000校が休みになっておるようですね。まあね、危険よ。この暑さの最中に勉強なんてね。まあ、というよりもね、頭に入ってこんでしょうね、何にもね。ほいで、ドーン！セブーのね、これらの町でも学校はやってないようですね。ほいでね、いつまで学校が休みになるのかと申し上げますとね、暑くなくなるまでですね。ほいでね、はい、ドーン！フィリピンだけやないんですね。周りの国々でもこんな感じですよ。これ特にひどいんがブルナイのね、47度ですね。で、いっちゃん暑くないのがシンガポールで39度と、まあ、十分暑いけどね。で、現場ではね、こんなことになっておるとですよ、みんな。ほんで、どてらい手口の詐欺が出てきておりますね。こら、どてらい。その詐欺がどんな詐欺かと申し上げますと、ATM 詐欺ですね。カビーテのね、カルモナで起こった事件のようですね。でカビーテのね、ショッピングモールにて、まあ、ATM があるんですが、おばあちゃんが近づいてくるみたいなんですね。で、そのおばあちゃんが ATM の使い方がわからんからということで、手伝ってくれませんやろかってね、言うてくるらしいんですね。で、そのおばあちゃんがキャッシュカードを渡してくると。ほしたらば、どっかからそのおばあちゃんの身内かなんかが現れるらしいんですね。ほいでもって、怒鳴り散らすと。ほいでね、うちのおばあちゃん騙そうとしてんのか。あん？老人からお金を盗もうとは、根性の腐ったやつだ。などなどとね、罵詈雑言をぶちまけてくると。ほしたらばどうなりますか？そう、騒ぎになりますわね。人がほら、集まってきますわね、ようさんね。で、集まってきた人たちに対しましても、こいつはうちのおばあちゃんのキャッシュカードを盗んだ！などとね、言うらしいんですね、そいつがね。で、周りの人たちも、え？そんなことしてはんの？この人。ってな目でね、見てきますでしょう。で、最終的にはね、この騒ぎ立てたやつが、示談ということで、有金をね、これ、ごっそり持っていくというね、パターンの詐欺がね、あるみたいですね。で、最近これが増えてきておると。で、これがね、カビーテで2件ほど起きておったみたいなんですね。えらこっちゃでしょ。で、これをね、とある女の人が、親戚の警察官から、最近こんな詐欺があるから気をつけてやってね、言われておったみたいなんですね。ほんでもってその女の人がショッピングモールへ行きましたと。で、ATM の近くをね、通ろうとしました。その刹那、そう、おばあちゃんが話しかけてきたんですね。で、例のごとく言うわけですよ。ATM の操作の仕方がわからんのじゃけ、みたいな感じでね。したっけ、手伝ってくれんやろか、って言うてきたみたいなんですね。ここで親戚の警察官から言われておったのを思い出したわけですよ。まんまそのままですからね。
ほいでね、この女の人は、あーごめんなさい、うちもね、ようわからんとですよ、と言いまして、近くにおりましたセキュリティガードの方へね、そのおばあちゃんを連れて行ったんですね。で、セキュリティガードに教えてもらってくださいと言ったみたいなんですね。ほんでもってその女の人はそそくさとその場を離れたと。で、後で親戚の警察官にこの女の人が連絡をしたわけですよ。その噂のおばあちゃん、あったわ、こんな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 感じだったわっていうのをね、報告したみたいなんですね。あれが例の詐欺のおばあちゃんちゃうのってな塩梅やったみたいなんですよ。で、それを聞きました警察官は、まあこれは真面目な人やったんでしょうね。すぐさまにそのショッピングモールに連絡を取りまして、カクカクしかじかと、まあ説明をしたわけですね。で、そのショッピングモールにある CCTV をね、確認しようと相なったんですね。ほしたらば、そう、そこにはね、そのおばあちゃんもね、ぽっきりと映っておったわけですよ。で、さらにはその親戚の女の人もね、おったわけですね。ほんで、その CCTV の映像の中で、おばあちゃんは二人に声をかけておったんですね。怪しいよね。これはやる気満々のやつでしょう。で、一人目にね、そのおばあちゃんは断られておったみたいですね。で、二人目がその親戚の女の人やったんですね。で、その女の人はセキュリティガードのところへ連れて行ったと。ほんでもって、その後の調査もされまして、これね、すべてが分かったんですね。すべて。このおばあちゃんですが、まさかの、ほんまに困っておったんですよ。このおばあちゃんは、メガネを忘れてきてしまっておったようなんですよ。したっけね、マジで見えてなかったみたいなんですね。で、助けを求めておったと、まあ、そういう寸法やったみたいなんですね。したっけ、このおばあちゃんは、まさかの、そう、詐欺師ではなかったんですね。したっけね、たまたまやったんですよ。たまたま。まあ、ほいでもね、実際に ATM 詐欺が起こっておったのも事実なんですよ。だもんでね、今回のことは人々にね、警戒を緩めてはいけないよといういいニュースになったんやでと警察は発表してますね。ほんでね、この詐欺はね、やっておった奴らというのは今のところ二人が、ご用だと相なってはおるようですね。まあ、いずれも様におかれましてもね、気を緩めてはあきまへんえ、ちゅうことですね。ほんでフィリピンといえば、そう、子だくさんですね。その子だくさんのフィリピンですが、出生率が下がっておるようですね。2017年から2022年までの間で、出生率は最初はね、2.7% やったようなんですが、そっからね、こう落ちていきまして、1.9% までこれ落ちておったと。これが数で言いますと、2017年が170万人。ほんで、2020年が152万人。ほんでもって、2021年が136万人と。ね、下がっておるでしょう。ほいでやってきました、2022年に145万人と。まあ、またね、増えておったんですね。で、この出生率が下がった原因は、そう、パンデミックが原因で、経済が冷え込んだからではないのかと見られておるようですね。問題です。ムーディーズによりますと、フィリピンは東南アジアで何番目に成長しておる国でしょう。これがなんと正解は東南アジアで2番目にね、成長しておるようですね。で、まあマレーシアに続きまして、まあなかなかの成長率やと。はい、ドーン。ほんでね、今年の2024年の GDP も 5.9% みたいですからね。で、さらには2025年には 6% に行くと言われておりますね。いやー、急成長だね。ほいでね、これはね、みんなにもぜひとも気をつけてもらいたいんですが、なんとなんと、マニラではね、ジョナサン・ウー中ね、男が、まあね、歩いておったみたいなんですよ。マニラシティのどっかをね。ほしたらば、女がぶつかってきたと。で、まあ、ぶつかったもんやから、うってなるでしょう。まあ、そん時はね、んってな、塩梅やったようなんですが、数分後にスマートフォンを取ろうとしたんですが、なかったと。ジョナさんはね、さっきぶつかった女にすられたんやって、まあ、愛になったわけですね。
で、そっからが早かったんですよ。なんとジョナサンはその後に e ウォレットあるでしょう、 e ウォレットのパスワードが変更されましたっちゅう e メールを受け取ったみたいなんですね。で、まずは4万9000ペソが引き出されたと。で、さらには4万ペソが引き出されたと。で、その後にさらにすごいのが2万5000ペソのローンが申し込まれたと。で、これらをね、スマートフォンがすられましてから2時間以内にやられたようですね。まあ、したっけね、e ウォレット使っておる人多いでしょう。 G キャッシュとかね、そういうのね、そういう人はね、気をつけた方がいいですね。すられんようにね、しないとね。ではここで喉を潤しますよー。くー、今日はね、ココナッツジュースうまいね。ほいでね、ショートであげたんですが、はい、ドーン。みんな、大事件が起きた。フィリピンにあるタラギスたこ焼きでこんなキャンペーンが行われた。それがなんと、おでこにタラギスたこ焼きのタトゥーを入れたら10万ペソをあげますよというものだ。何？10万ペソもらえるだと？ということになり、男は早速おでこにタラギスたこ焼きのタトゥーを入れた。だがしかーし、先ほどのをもう一度よく見ると下の方にエイプリルフールと書いてあったのだ。お金はもらえなかったという、まあ、こんなことがあったんですよ。で、この男は10万ペソをもらえなかったんですが、なんと今回ね、こうやってバイラルになりましたでしょう。まあインフルエンサーやらがこの男がかわいそうやということでお金をドネーションしたりしたんですね。で、その額がなんと隅から隅までずいっと100万ペソを超えたとか超えてないとか、まあ、そんな感じらしいんですね。ほんでもってこのタラギスたこ焼きのオーナーも結構ね、バッシングを受けたんですよ。10万ペソ上げてやれよ言うてね。ほしたらばこのタラギスのオーナーが、よっしゃ、わかった、ほんなら10万ペソあげようやないかって愛になったんですね。で、タラギスたこ焼きのオーナーはこのタトゥーの男に10万ペソをほんまにあげたんですよ。まあね、これええ宣伝になりましたしね、タラギスたこ焼きからしましたらね。したっけこれで。そう、めでたしめでたし、ディバ。ほいってもうここで終わらないと。実はね、これ全部が嘘やったんですよ。まあ全部が全部エイプリルフールやったんですよ。プランクやったんですね。はい、ドーン。実はこれ最初から最後までタラギスたこ焼きのオーナーの台本通りにことは進んでおったんですよ。じゃあどっからどこまでがその台本やったのかってそれ聞きたいでしょう。聞かれて答えるもおこがましいが、実は今回のエイプリルフールの騒動ですが、去年のね、今頃に思いついたみたいなんですね。で、タラギスのオーナーは今年のエイプリルフールでこれをやろうと、まあその時にはもう決めておったみたいなんですね。で、そっから10万ペソをあげる代わりにおでこにタトゥーを入れてもええでという人を探し始めたんですよ。だから最初からその10万ペソをあげるつもりやったんですね。ということは、そう、あのタトゥーっていうのもね、本物やったわけですよ。あれ偽物ちゃうかって疑われてもおったんですけど、本物やったんですね。で、見つかったのが今回のこの男やったわけですね。ほんでね、去年の8月頃にはもうおでこにね、タトゥーを入れておったみたいですね。ほんでもね、このタトゥーもね、本物ですから一生消えないわけですよ。多分このタトゥーのクオリティ自体もね、フィリピンクオリティでしょうしね。じゃあなんでこの男はおでこにタラギスたこ焼きのタトゥーを入れたのか、それが気になるところでしょう。10万ペソもらえるちゅうてもね、それにはね、深い理由があったんですね。それがね、この男には子供がおるらしいんですが、その子供っちゅうのがね、ダウン症らしいんですね。で、その子のね、世話をまあこの男がしておるわけですよ。したっけね、この男は働いてなかったと。まあ、丹売なわけですよ。だからその生活費が欲しかったわけですね。だから、この話を受けたと。ほんで、エイプリルフールになりましたと。タラギスたこ焼きのオーナーは、おでこにね、タラギスたこ焼きのタトゥーを入れたら10万ペソあげますぜ、ちゅうのをね、まあ、ポストしたわけですね。ほいでもってタトゥーの男が、この写真をポストしたと。ほしたらば、これどうなったと思います?ここで予期せぬことが起きたんですよ、実は。
まさかのまさか、まさかのまさかなんですが、バイラルにならんかったんですね、最初。誰も興味示さんかったらしいんですよ。これでタラギスはやばいってなったわけですね。台本ではここでバイラルになって10万ペソをあげるっていうね、台本ですからね。それでさらに盛り上がるってのはね、塩梅のはずだったんですからね。ということで、ここでね、実は予定を変更したんですね。その予定変更というのか、タラギスはエイプリルフールやから10万ペソはあげませんっていうのをね、ポストしたわけですね。ほしたらば、そう、瞬く間にバイラルになったんですね。ここでタラギスはよっしゃーって愛になったわけですね。まあ多少の変更はありましたが、最終的にはこうやってバイラルになったと。まあほいでもね、今回の騒動は最初からね、疑われてもおったんですね。まあネティズンというのは、まあそういうのを探してますでしょう。例えば、タラギスがこれをポストするでしょう。で、このタトゥーの男は、その1時間後にね、タトゥーを入れましたっていうね、ポストをしておったんですね。1時間後ですよ。まあ確かにこれはおかしいですわね。まあそういうのもあって、で最初からね疑われてはおったんですね。これでこのタトゥーの男もね、これがバレたから結構ね批判されたんですね。なんか同情してたのにみたいな、100万ペソを返せみたいなとかねあったんですけど、これもねなんかあの説明があって、実は100万ペソ以上をドネーションするっていう話があったんですが、実際にはね20万ペソぐらいしか集まらんかったみたいですね。私あなたにドネーションしますっていうようなポストは Facebook にこう山のようについて、でその総額が100万ペソぐらいにはなるようなんですが、まあ、そのほとんどが実際のところドネーションしなかったみたいですね。ということで、このタラギスのオーナーは責めんといてくれと頼んでましたね。ではここで逃亡犯のコーナー、拍手。はい、今日はね USA の一人だけですね。はい、ドーン。この男は57歳の USA 出身のカードウェルっていう名前で、アメリカの病院で85万ドルのね、詐欺をしておりまして、フィリピンへ逃げてきておったようですね。ほんでもってね、ビザの延長かなんかをしておるところで、ご用だと、愛なったと。ほんでね、久々にフィリピン入国拒否のコーナーですけど、今回はね、カンボディアンですね。カンボですよ、カンボ。そのカンボディアンのバイ中ね、35歳の男ですね。そのバイ君は2021年から2023年までの間に中国の詐欺グループにおったようですね。で、インターポールのリストにも入っておったと。でね、フィリピンのブラックリストにもね、すでにバイ君は入っておったようなんで、すぐさまに、ご用だと愛なったと。したっけ、バイ君は以前にフィリピンに来たことあったんでしょうね。ほいでね、BI 関連で言いますと、ミャンマーあるでしょう。ミャンマーで強制的に働かされておりましたピノイ、6人がね、レスキューされたみたいですね。で、フィリピンへ帰ってきたみたいですね。で、この6人というのは、2023年にトゥーリストとして、まあ、フィリピンを出国しまして、ミャンマーへ行っておったと。そこでね、仕事があると誘われまして、まあ、働いておったようなんですが、まあ、お金はもらえず、身体的にも精神的にも傷つけられたと。したっけね、BI はオンラインとか、まあ、そういうのでのね、仕事の勧誘とか、そんなんは信用したらあかんと言うておりますね。ほいでもってセブーシティですね。セブーシティでね、やべえ事件が起きてんですよ。しかもそれがね、韓国人ですね。とある韓国人ビジネスマンがおりまして、このビジネスマンの韓国人、キムチュンですが、まあ、ほとんどの韓国人、キムやけどね。そのキムの家に、これまた3人の韓国人が強盗へ入ってきたみたいですね。で、キムがその家の中おるときね。で、キムの他に2人のピノイがおったみたいですね。これが、キムが雇ってる2人みたいですね。で、その3人組ね、強盗3人組の方は、パキューンまで持っておったと。ほんで、この3人は20万ペソと2500万ペソ相当の時計とジュエリーを盗んだようですね。で、ビジネスマンのキムは警察に通報したと。で、すぐさまにね、駆けつけてきまして、警察とね、その強盗韓国人がこう銃撃戦になったみたいですね。ほんでもって警察官が1人撃たれたようですね。ほんでもって強盗韓国人3人組の1人が警官側に撃たれたと。ほんで、その後にね、制圧がされたみたいですね。ほんで、撃たれました警察官は、その後に病院に運ばれまして、助かったようですが、強盗韓国人の方は、
織田仏やったようですね。で、残りの2人の韓国人は、ご用だと相なったと。はい、ドーン。それがこの2人のようですね。一丁前にね、顔を隠してますね。で、さらにはセブーですけど、フィリピンって浮気は罪なんですね。ということで浮気をすれば、そう、ご用だと愛なるっちゅう寸法ですよ。まあそういったニュースなんですけど、セブーのラプラプシティのね、モーテルにて、35歳の市議会議員と22歳の若いチャンネが密会オバしておったようですね。で、この35歳の市議会議員の妻は、どうやってかはわかりませんが、この二人の関係を知っておりまして、今回の密会のことも知っておったと。やっぱ女の勘はすげえですからね。ということで、警察に通報をしまして、そのモーテルで踏み込んだわけですよ。警察と共にね。ほしたらば、マンダ、クンズ、ほぐれず、まぐわってなかったんですね。ということで、そう、浮気の現場を抑えることができなかったと。まあ、やっぱりね、その、クンズ、ほぐれず、まぐわっておるところを行かないと、ダメなんですね。まあ、一応ね、警察署までは二人を連れては行きましたが、すぐにね、解放がされたようですね。だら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 だ。だがしかーし、妻の怒りはこれ、収まらんわけですよ。というわけで妻は心理的苦痛を受けた中方面で告訴するようですね。めでたしめでたし。ほいでね、ネグロスオキシデンタルにありますビナルバガン中町では、まあ、教会があったんですね。まあ、どこにでもあるのがジョリビーと教会なんが、そう、フィリピンですね。で、その教会でお祈りが、まあ、行われておったんですね。ほしたらばトライスケルに乗りました39歳のピノイがその教会に乗り込んできたと。で、これ乗り込んでくるってその名の通り、教会の中までそのトライスケルでこう乗り込んできたんですね。で、その時に80人がその教会におったようなんですが、教会ってほら、席と席があってその真ん中通路があるでしょう。ここにね、トライスケルってそのままグイーンって入ってきたようですね。ほんで席にぶち当たりまして、男はそのままトライスケルから落ちたと。ほんでもって起き上がりました。その男はその教会ってほらスタチューがあるでしょう、いろんなクリスチャンのね。それらのスタチュー6体をね、倒しまして破壊したようですね。尋常ではないでしょう。これどすねと、やばいでしょう。こんなことをやりやがったやつがおるわけですよ。いやー、スタチューがこんなことになってしまって、で、これの被害総額というのが30万ペソほどになるようですね。で、その男が、はい、ドーン。でね、この男というのがイスラム教に改宗をした男やったらしいんですよ。で、今回なんでこんなことをやったのかと言いますと、この男が言うには、アラーの神からスタチューを破壊するようにと言われたと。まあ、かなりおかしなことを言うておるんですね。多分アラーの神はそんなこと言うてないんですけどね。となるとね、皆さんもう分かったでしょう。問題です。この男は、そう、吸っちゃいけないものをやっておるんですね。しかもこの男っちゅうのが過去にもね、精神疾患を患っておりまして、子供の目ん玉をくり抜いたりしたこともあったと。まあ、やべえやつやったっちゅうことですね。ほいでね、あー、これはフィリピンやなーっていうね、事件が起きてますね。場所がね、コタバと似て、まあ、女性警察官とフィリピン軍の軍人、このね、カップルがおったんですね。まあ、警察と軍人のカップルですね。で、このカップルが、ご用だと相なったと。して、この二人が何をしたのか、まあ、それがね、実にこれフィリピンっぽいんですね。なんとなんと、この二人は、パキューンあるでしょう。そのパキューンをね、違法に売っておったと。ほいでもってそんなことやったらどうなりますか？そう、バレますわね。で、おとり作戦と相なったわけですよ。まあ、フィリピンはおとり作戦ガンガンやりますからね。私服警官を用意しまして、まあ、この二人とコンタクトを取りまして、まあ、二つほどパキューンを買いたいと、まあ、持ちかけたんですね。で、そこへね、のこのこと現れたのがこの割烹で、10万ペソをね、受け取ったと。
その刹那御用だと相なったようですね。ほんでもってこの二人は見事に豚箱行きと。まあね、コタバトの方はやばいですからね。フィリピンってね、危険って言われておるところってようあるでしょう。まあ例えばトンドとかね、あの辺危険やなんて言われておるでしょう。ほいでもね、マジでやばいはコタバトのあたりですからね。どれだけの人たちが、どれだけの数の人たちが殺められても、その殺めた奴らっていうのは一人たりとも捕まりませんから。